Yeah. この噂は彼の心を激しく揺さぶった。類いまれなる格闘戦士、抑えきれない闘争心、ムエタイの帝王サガットを破った今、さらなる高みに上り詰めんと龍の鼓動は高鳴る。暮らせど行方不明の父は帰ってこない。ままならぬ警察の捜査にしびれを切らし、チュンリーはついに刑事となった。やがて捜査線上に浮かび上がる麻薬組織の存在、待ち構えるのは危険な部隊、果て知れぬ戦いへの道はまだ始まったばかりだ。総部が麻薬組織と絡んでいる。その信じがたい情報の真偽を確かめるべく、ナッシュは単身疑惑に迫ることを決意した。正義の仮面をかぶり、悪魔に魂を売り渡した奴らに然るべき裁きを受けさせるために。競い合ってきただけに心中穏やかではいられない。直接対決はまだずっと先のことと決めていたが、本格的なアメリカ修行の前に今一度龍の実力を確かめるべく剣は旅立った。ガイは武神竜の決定的な力量不足を感じずにいられなかった。形骸化した格闘遊技を極めたところで実戦では何の役にも立たない。本当の実戦忍術を得得すべく、ガイは戦いの場を世界に求める。あまりの凶暴さと卑怯な手口ゆえ、格闘界から追放された男バーディー。兵職もなく酒場の用心棒で食いつなぐ毎日とも今日でおさらば。巨大な麻薬組織の暗躍に乗じて実力を世に知らしめすチャンスが巡ってきた。彼の眼前には栄光の二文字が浮かび、そしてそれが消えることはない。
パニーズマーシャルアーツの会得。彼の描いた遠大なる野望の第一歩は達成された。日本での修行にて確かな感触を得たソドムは、解体されてしまったマッドギア再生のため強力な同志を求めて孤独な戦いに臨む。アドンに大きな失望をもたらした。無敵のムエタイを真に極めたならば誰に屈する道理もない。自らの答えを導き出した若き戦士は、いずれ訪れるであろう死との戦いを決意、闘志を燃やすのであった。間近に感じ、ローズは戦慄した。精神力エネルギーを操る邪悪な意志が彼女のソウルパワーに反応したのだ。災いの元凶、力の持ち主を探し闇に封じる。課せられた最後の使命、必ず果たさねばならない。帝王、一瞬にして奪われた称号。名も知らぬ一人の東洋人のたった一撃が奪ったものはとてつもなく大きかった。今サガットはかつてない敗北感と屈辱感をバネに、憎悪と怒りを拳にたぎらせ、王座奪回のために立ち上がる。絶対の力、その信念はサイコパワーとなって具現化し、ついに究極の必殺技サイコクラッシャーアタックを生み出した。それは強い戦士を集めシャドルをより強固にするというデガの計略の始まりでもあった。世界征服の日は近い。魔人の目が怪しく光る。やったサガットを憎み、復讐のために格闘の道を進む男ダン。彼のもとにサガットが倒されたという噂が流れてきた。その拳が憎しみにまみれていようと、こみ上げる復讐心はもはや抑制しきれない。ダンはサガットの行方を追い、タイランドに飛ぶ。の立ち合いのもと、
豪鬼は修行の締めくくりを鬼豪賢との対決に求め、そして去っていった。生き絶えた豪賢から奪った数珠を見つめ、常日頃思う、最強とは何なのか。その答えが戦いの中にしかないことは自明であった。立ち止まることこそ彼にとって敗北なのだ。ここにもまた真の強さに取り憑かれた男がいた。強力無比な連続技をここで紹介していこう。ゼロコンボからキャンセル技、空中コンボなど何でもありだ。しかし最後はやっぱりスーパーコンボでかっこよく KO だ。
Stop.
もはや欠かせない存在となってしまった最強の魔人ゴーキ。己の強さに絶対的な自負を持ち、挑んでくる者は全力を持って叩きのめす恐るべきやつだ。しかしこちらも最強を自負する者ならば避けては通れない。打倒すべしゴーキ。Thank you.
復讐に燃える男ダン、竜、剣と同系統の技を使いこなす侮れない奴だ。だがしかしなぜか CPU のダンは気の毒なほど弱い。ならば遠慮は無用、そう、秒殺あるのみだ。ライバルが存在してこそ格闘家としての成長が促される。だからといって決して勝敗を無視することはできない。勝利の中でしか見出せない答えもあるのだ。
Thank you.
a pudding. Perfect. One.
あるいはこれに抗い一応の結末を迎え、しかしそれは始まりに過ぎない。最後に行き着くところ、それは神のみぞ知る。醍醐味は対戦プレーに制約される。テクニックはもちろん、瞬間の判断力、大胆な先読みなど様々な要素が絡み合う人間模様。最後に勝ち残りたくは日々精進を怠ることなかれ。
Oh,
Adolphin!
実力以外に時の運というものが付きまとう。互角以上の力を持つ者であっても運に見放されては勝利はありえない。そんな死神に見入られたファイターたちの哀れな末路がここにある。 KO! You win! Perfect!Ah!
You win forfeit.暴動にして破壊、まだまだね、ゼロというタイトルに込められた意味は何だろうか。いずれにせよ俺たちが戦い続けていくことには変わりがない。じゃあなまた会おうぜ。ラウンド2ファイト。
ついに登場、ストリートファイター2。待ってたよ。カプコン。